こんにちは、タホです。今回は朝倉未来選手が先日行ったインスタライブで、父親は富士山の噴火を止めたので皆さんお礼を言っといてくださいと発言しておられたので、お礼ついでに朝倉兄弟を育てた父親のご紹介と朝倉未来と父親の関係、またそこに絡んでいく平本蓮についてかなりディープに調査していきたいと思います。今回は P 音が多めなのでご留意ください。ではどうぞ。まず朝倉兄弟を育てた父親についてご紹介します。朝倉誠さんはカイクルという2万人超のフォロワーがいる X アカウントを運用しています。いわゆるインフルエンサーです。カイクルというのは息子たちの名前から取っていると思われます。素敵ですね。そして朝倉未来選手の発言から、父親は富士山の爆発を止めるほどの強大な力を保持しているということなので、おそらく半馬雄二郎と同等の武力があるのではないかと推察されます。さすが朝倉兄弟の父親ですね。そしてインスタライブの視聴者の方がカイクルさんの元へお礼に行きます。ミクル君から富士山の噴火を止めてくれたの聞きました、ありがとうとお礼を言い、チンは3回打ってしまいましたと報告すると、カイクルさんは解毒を速やかにしましょう、1日1食か2食にして時々断食、松葉茶、松葉タバコ、梅干し、日本酒、遺伝子組み換えでない味噌、よもぎなどですと助言します。優しいですね。カイクルさんは半枠の方で、チンは絶対に打たないで、私はカイがわったことはこの数年で一番ショックです。存在証明のされていない新型あ、生物兵器ではなく、生物兵器だったってこと？と、最後はマスオさんになっていましたが、存在せず、生物兵器だと言います。また、ってしまったら、松葉茶が解毒作用があるとも言います。ウィキペディアで松葉茶を調べてみると、松の木の葉から作られるハーブティーだそうで、東アジアでは松葉は仙人の常食とされていたことから、不老長寿の妙薬とも考えられてきた、と書いてあります。仙人の食事は霞だけじゃなかったことが一番の驚きですね。そんなカイクルさんは以前、滝沢ガレソさんに、日本格闘家 YouTuber 朝倉未来＆カイ兄弟の父親の Twitter アカウント見つかる、あまりにも目覚めまくっていると話題にと取り上げられており、 X 界隈では有名人です。そして2022年10月、平本蓮が、昨晩久々に高熱が出てしんどすぎて検査しに来たけど陽性だった、カイクル氏が言うようにないのかもしれないと言うと、カイクルさんは笑い泣きの絵文字で返信し、レン君のおかげで遺伝子の危険性を拡散することができて感謝感激ですと、感謝感激雨あられな様子。危険性が拡散されているのかは不明ですが、そして翌日、薬飲んだらだいぶマシになった、松葉茶は飲んでませんと報告。平本蓮とカイクル氏は3年ほど前からお互いのことを X で話題にしており、平本蓮が朝倉未来とレスバしている時に、朝倉未来は俺をいじる前にウイルスの水銀が入ってるとかツイッターでつぶやいてる自分の父親に強者の流儀を教えてやった方がいいぞと忠告。大谷をいじった過信をマジか。そして2021年に朝倉海 VS アラン・ヒロ・ヤマニハが決まった際には、こんな圧倒的な力量の差があるマッチメイク、しかもメインですか、ちゃんと手加減できるか心配です笑いという息子自慢のツイートに、朝倉パパが一番煽りうまいんじゃね、ちなみに俺2回しましたと煽りスキルを褒めたり、平本蓮が悪口をやめますと宣言すると、カイクルさんはちょっと残念と残念がっていました。自分の息子がボロカスに言われているのに心が広いですね。また平本蓮がアメリカへ武者修行から帰ってきた際には、蓮平本は海外で見てきたことを多くの人たちに伝えるべきです、そして彼が今取り組むべきは MMA の練習でなく打ってしまったちくわの解毒ですと助言していました。平本蓮ジョン万次郎説あるかもしれません。その後、一般の方がカイクルさんに質問します。ミクルさんは朝倉家には蛇の血が入ってるっておっしゃってましたが本当ですか？ミクル星人の言っていることは大体嘘です。朝倉ミクルのブランディング的にそんな強くないけど最強キャラを演じないといけないキャラなのに、マイナスでしかない朝倉ミクルの父親のツイッターマジで面白い。朝倉ミクルは頑張って作り上げた幻想を父親なのに裏切ってくれる感じがすごくいい。まあここの親子の縁切れてるらしいけど、今日は親父と飲みに行こうと朝倉ミクルをディスりますが、カイクルさんは、レン君私のことをちょいちょいいじってくれるから可愛いなと、平本蓮が可愛い様子。そして、帰ってパソコン開いたらものすごい数のフォローありがとうございます。蓮くん効果かな？と、平本蓮のおかげでフォロワーが増えたと喜びます。朝倉未来選手的には、父親のフォロワーは増えてほしくないでしょうから、意図していないにしても、平本蓮から朝倉未来への間接的な攻撃となっております。そして、平本ファンから、ふとした質問なのですが、カイクルさんは平本蓮選手をどのように見ておられますか？と質問され、キックであれだけ実績を残した選手が全て捨てて MMA と向き合って結果を出し始めている姿は普通にかっこいいと思います。ちょっと余計なことを言いすぎるのはたまに傷ですが、何よりレン君のおかげで私は多くの人に危険性を発信することができて感謝感激ですと、平本蓮の実績を褒め、平本蓮のおかげで
危険性が発信できていることをたびたび感謝します。危険性が本当に拡散されているのかは不明ですが。そして蛇の血について再び言及。蛇やトカゲといった爬虫類の血が流れているのは今回の騒動を引き起こしている者たちです。日本の皇室、イギリスの皇室、バチカンやスイスのトップに君臨する者たちです。朝倉家のような下級国民は劣気とした霊長類です。良い子のみんな騙されてはダメだよと朝倉家には蛇の血は入っていないと断言します。さらにこれらの勝手に上級国民を名乗っているレプティリアンと呼ばれるイカレポンチや人間食ってる恐ろしい奴ら、良い子のみんなは絶対に近づくな、取って食われるぞと蛇の血を否定するどころか斜め上の話に飛躍します。ちなみにレプティリアンとは人間に変身したレプティリアン型のエイリアンが人間社会の特権階級に紛れ込み政治的な力を獲得して人間社会ひいては地球を操っていて世界各国の指導者の多くはレプティリアンだという陰謀論だそうです。ここテストに出ます。そして2022年ライジンランドマーク4の会見で平本蓮は朝倉未来どうしたんですか、大晦日の試合まさか出ないなんてことないよなと煽り、朝倉未来も X で彼精神的な病だからみんなそっとしてあげて、かわいそうに、俺は来年もっと強いやつと試合する、今日いい話ができた、もちろんライジンの試合ねと投稿し激しいレスマが展開。そして平本蓮は社長と一緒に写真を撮りますが映ってはいけないものは映り込みます。お分かりいただけただろうか。実の父親に否定されているのに遺伝子的に蛇の血入ってるって信じ込んでしまったあなたの方が知的障害なんじゃないでしょうかとディスり、朝倉未来がしくじり先生に出演しかつて銃を突きつけられたと話しているスクショを添付し、これ本気で言ってる？これ本当なら事件になるくね？朝倉未来のお父さん、これってさすがに嘘ですか？本当なんですか？とカイクル氏にメンションし尋ねます。しかし投稿を見ていなかったのか返信はありませんでしたが、翌朝未来とレン君がツイッターでやり合うとなぜか私のフォロワーが増える、こういうのを漁夫乗りっていうのかなと二人がレスバするとフォロワーが増えるそうです。なんかおもろいですね。もしかしたら朝倉未来が突如ツイッターをやめたのは父親のフォロワーをこれ以上増やしたくなかったから説あるかもしれません。そしてカイクルさんが突如、人生で一度も未来に飯を奢ってもらったことがない、本当にあいつは稼いでるのかと愚痴をこぼすと、平本蓮は奢るんで豊橋のバスへのキャバクラでも飲みに行きましょうよと誘います。意外と気が合いそうですね。カイクルさんは、リプに素敵なご意見感想、またたくさんのいいねありがとうございます。しかし私が皆さんに一番言いたいことは、実は奢ってもらったことがないということはどうでもよくて、つまりそのが存在しなかったということです。打ってしまったことは大変残念なことですが、今すぐの解毒お願いしますと巧妙な釣りだったみたいです。内容はともかく X の使い方がとてもうまく、さすが朝倉未来の父親ですね。ちなみに先日カイが帰ってきたので欲しいバイクがあるので買ってくれと頼みました。買ってくれるそうです、音符。カイ君は可愛いな、ハート。それについてミクルはどう思う？と投稿しており、弟は父親思いなようです。そして大晦日のライジン40で平本蓮が梅野源氏と駅史を行い、試合後平本蓮の父親がリング上でやるの？やらないの？って言ってやれ、頭痛は治りましたかってという朝倉ミクルを挑発する発言が切り抜かれ炎上した際に、ミクルの信者君たちあんまり俺の親父叩かないでよ、朝倉ミクルのお父さん俺めちゃくちゃ好きなんだけどな、松葉茶の絵はかからないとか有益な情報つぶやいてるんだよね、そもそもユースは存在しないって助言してくれたしと褒めているのかディスっているのかよくわからないツイート。カイクルさんは、レン君パパが叩かれているが俺はどう思われてるんだろうと自分の印象が気になるようです。というかカイクルさんかなりの格闘技情報通です。その投稿に一般の方が、すいません、平本蓮はどう思ってるかが知りたいです、レン君私のことを時々いじってくれるから可愛いですと、やっぱり連連をしない様子、相思相愛ですね。そして2023年大晦日、ライジン45でヤーマンに勝利した平本蓮が、ライジンコンフェッションズでインタビューを受け、朝倉未来、首のシワすごくないっすか？これ、朝倉未来偽物説なのかな？朝倉未来のお父さん陰謀論大好きじゃないっすか？影武者みたいな。僕ほどの朝倉未来研究家になると、そういうことも考えちゃいますよね。と発言し、その切り抜きを引用し、カイクルさんにメンションし質問します。朝倉未来はゴム人間説や、朝倉未来の影武者が存在する説は本当なのでしょうか？すると、2年くらい会ってないので否定できません。と、ノリのいいお父さんでした。知りませんでしたが、首相ゴム人間説などがあるそうで、ゴム人間というのも陰謀論だそうです。平本蓮も陰謀論詳しいですね。カイクルさんと飲みに行ける日が来るといいですね。理想は、天心親子、平本親子、朝倉親子の6人で地獄でも行われなさそうな飲み会。これが見られるなら、ペーパービュー3万円でも買いますね。では、カイクルさんと朝倉未来選手関連の投稿を見てみましょう。2020年1月4日。今日は、路上の伝説の兄が帰った。すき焼きをしました。途中から塩と砂糖を間違えたらしく、恐ろしい食べ物になりました。一生忘れられないすき焼きになりましたね。ちなみに誰が間違えたんですか？
私の父とミクルは大晦日の試合を振り返りながらせっせと入れてました。この頃はまだ絶縁せずに仲が良かったみたいで、エピソードが可愛いですね。しかし、この後絶縁してしまい、朝倉ミクルは父親のツイッターをブロック。しかし、父親は、たまにはミクルも帰ってこいよ。怒ってないよ。ミクルが俺の悪口言ってる動画見ながらビール飲んでます。と、息子に向けて投稿します。また、カイクルさんは朝倉ミクル選手が幼少期に出演した、早咲きの花という映画の画像を投稿し、早咲きの花にたくさんのいいねとコメントありがとうございます。先ほど、ミクルから電話があって、過去情報を流さないでくれとのことでした。消すかもしれません。と怒られたり、黙ってる方だよ。全部本当のこと言ったらミクルシャレにならないキャラ崩壊するよ。とプチ暴露したり、2022年の時点では、この2年ほどミクルとは喧嘩状態ですが、深いところで理解してくれてると思いたいです。と、息子への気持ちを吐露します。そして、10分でわかる日本人が知っておくべきオーストラリアの規格外の大火災と日本への影響という2019年末にオーストラリアで発生した火災の動画を添付すると、一般の方が、やけどしたコアラが命からがら逃げてきて、人間からペットボトルのお水をごくごく飲んでいた姿が目に焼き付いて心が痛みます。日本が個人でできることって何でしょうね。というオーストラリアのコアラを心配する一般の方のツイートに対し、ミクルはリッター3のベントレーからプリウスに変えなければなりませんと返信。ハイブリッド車へ乗り換えることで環境への配慮を促しているのか、それとも息子がコアラといじられているのを知っていていじっているのか、どっちなのでしょうか。そんなカイクルさんは、私の真似をして生きてほしい。ってます。払ってません。払ってません。不払い。健康診断受けません。打つわけない。自然栽培してます。手元にお金がたくさん残ります。毎日楽しいと強めの思想をお持ちで、さらに安倍元首相は今も生きていて、クライシスアクターが暗躍し、人工地震は存在し、は存在せず、は生物兵器で水道水に農薬が仕込まれていて、健康診断と食品添加物がなくなれば日本の人口は増加に転じたりするそうです。けど、フラットアーサーではないようです。今回の動画いかがでしたか？やっぱり朝倉海選手は優しいですね。カイクルさんの思想はともかくとして、かなり X の使い方やギャグ性が高くてツイート読むのが好きです。しかも最近投稿した、最近フォロワーさんのポストで知って購入した銅製の排水口、これにもっと早く出会いたかった。掃除しなくてもほとんど汚れない。衝撃です。というツイートが大バズりしていたのがなんか面白かったです。そして話は変わりますが、ライジンランドマーク8を見終わって、この動画を作りながら、くるみさんの YouTube ライブを見ていたら、タコの見解見てるって言ってくださってて、びっくりしました。くるみさんのような超絶美女でも、タコの見解見てくれるんだと思うと生きててよかったなと思ったのと同時に、全身の血液が下半身に集中しました。この感動を流行りに乗って、猫ミームにしたので、よかったら見てください。はは、ではご視聴ありがとうございました。